せっかくここまで来たんで、佐々木先生と身体操作とかその辺の話もできたら。力のコストはかかんないと思うんで、これで乗れるんだったらマジすごいと思うんです。打ったらここが折れたって言うんですよ。で骨折はしてるけど拳が出る、ギブスなんだけど出てもいいかって言ったら OK だって言うんで、止めろで、準決勝まではもう右のパンチなしでいったんですよ。いやでも、できないはできないんですよ。魔法使いじゃないんで。すいません。いえ、そうなんです。ありがとうございます。終わり方分かんなくなっちゃった。もうちょっと切ろう、よかった上がったみたいな、よかった来てよかったっすねって終わり方が綺麗でしたよね。いやすいません。責任を持ってちょっとでもチャンネルでしたから締めてもらおう。すいません、お願いします。これで締めるんですか。どうで締めますか。いやなんかあります。なんかせっかくここまで来たんで、佐々木先生と身体操作とかその辺の話もできたら。もうこの流れでいきますか。とりあえず今僕はこっちを使わない身体操作にはまってて、左の蹴りは全部使えるんであれなんですけど、ローキックとかはこっちを使わずに体重を乗せるとか、あとはそれはどっち足で蹴るんですか。右で蹴るときはもうこっちが引きがこう使えないんで、軸足に体重移してこの体重移動で効かすっていうのに特化してやってて、でそうですね、あとはパンチはもうこれ今まではこっちを引く力とかでこっちをボンって出してたんですけど、こっちを今一切捨てて後ろ足の地面反力だけで出していって、最後ここをしっかり逃げないように意識して打つことで、だいぶ左を使ってたけどに近しい威力がもう出てきてるっていうのはすごいですね。いつものミット持ってる人に言ってもらえたんで、ちょっとずつできるようになってきたっつって。でもそれってなんか、なんていうんですかね、ひねりこの力じゃないじゃないですか。なんか一つの塊としていくじゃないですか。そうです。なんかだからなんか普通歩く時ってこうじゃないですか。じゃなくてこういうことですよね。極端に言ったら。で乗せるってことですよね。すごいやってる。こういうパンチですね。それでなんか結構な打ち応えもすごい良くなってきたんで、これもいけるなみたいなのが。クロスをしてるから力って僕伝えやすいと思うんですよ。だから左で行って右に伝えるで、これちゃんとねじっていけるし、筋力も使えるし乗せれるじゃないですか。でも右ってこういうことじゃないですか。でもこっちは止めといて、要はこういう動作で打つんですけど、だからこれ僕ね難しいと思うんですよ。同側じゃないですか。右なんで、右左右の方が多分力は流しやすい、ねじるだけなんで。けどいやでも乗るとは思うんですよ、理論上し、あとこっちの方が絶対力のコストはかかんないと思うんで、これで乗れるんだったらマジすごいと思うんです。動くようになったらすごいですよね。そう、なんか動くようになったらなんかもうちょい上げれるのかなって。だってパンチも2種類あるわけじゃないですか。これ2種類とか、単純に左軸のと右から起こすのと。そうですね。でそれの精度が上がったのかなっていうのはあるんですけど。やっぱそうなんですね。いやでもすごいそれが乗ってるわけですもんね。なんかパンチ力がなんか、左がある頃と変わんなくなってきたねって言ってもらえてて。へえ、すごい。でもそうなんなきゃやんないですよね。そう使えなくならないと。そうなんですよ。そういうしなさって思いついてもそんなやらない。そう昔右手首折れて半年近く5ヶ月間右のパンチが使えなくなったことがあったんですけど。ちなみになんで折れたんですか。パンチ、組手の時にパンチしてて、で相手のこうガードがパッと上がった時に打ったらもう肘を直接ガコーンって打っちゃって、なんですかね、この普通にこう肘打つっていうよりはこういうガードしたこの肘の頂点を打っちゃって、そしたら打ったらここの根元主腸骨が折れちゃって、で主腸骨骨折ってこうやってするんですけどね。手つきましたってあれなんですけど、パンチ打ったらここが折れたんですよ。でもめっちゃ乗ってるってことですよね、理論上っていうか。肘を打ったらここが折れたって言うんですよ。でなんかでも綺麗な折れ方だったんで、手術しなくても大丈夫っていう話で、ででも固定して一回試合出ちゃったんですけど。何ヶ月目ですか。
折れて1ヶ月です。折れて1ヶ月、だから手術くっつかないんででなんかそうですね、こう最初この辺までギブスをぐるぐる巻きにされちゃったんで、これだと組み手できないからこう正義が行って、これ動くように来てもらえないかっつって言ったら、3件ぐらい断られていやまっとうな整形でいろんなところで電話してたら、最終そのうちじゃあ来てくれたらやるわって言ってもらって、でここまで切ってもらって、そうすると一応これが握れるんで、でこのあれですね、この試合が出れるようにこうで大会の方にも準備組の方に連絡して、この骨折はしてるけど拳が出る、ギブスなんだけど出てもいいかって言ったら OK だってんで、止めろって思います。すいません。くっついてんですか今？もうそうです、くっついてる。でもそれすごいっすわ。くっつくんですね、そんなことやって。ただそんで、準決勝まではもう右のパンチなしでいったんですよ。で準決勝の時にどうしてもう使わないとか出るような選手だったから一発パーンって打ったら、この辺に当たった時はもう猛烈に痛くて、いやだってそこに当たって折れてるんですから。そう試合中ガンってやった時、ダメっていったと思ったんですけど、こっち側で打ったら意外に耐えれるなっていう。本来よくはないですよこっち側でもリズムが刻めるだけで全然、確かに聞かせなくていいんですよね。そうでこっちで打ったら意外にいけるなと思って、でそこからこれやったんですけど、1回戦シードで迎えた初戦、大会のために練習してきた右を使わない組手での初試合でめちゃくちゃ考えながらやってますが、すごく荒いですよね。この辺りはパッと見右のパンチを打っているように見えますが、よく見るとリズムを取るために相手の腕の横の空中にパンチを打ったり、パンチを外した勢いを使って相手の腕を外からポンと弾くことで左を打ちやすく工夫しています。これも右を打っているように見えて、ほぼ寸止めでリズムを取っているのがわかると思います。そしてここから激痛の準決勝です。実は今のシーン、この日最初の激痛ポイントでした。相手のローをかわしつつ左右の連打でカウンターが、打った直後あまりの痛みに思わず右手を下げて振ってます。必死にごまかしてますが、頭の中はいってーっていう感じでした。この後も恐る恐る試しに右を使っていきますが、時折いったーってなったのが腕を振る動作で分かっちゃいます。必死に痛くない打ち方を探ってるんだなぁと見流してみてください。ここから再延長のラッシュですが、右の小指側だけを当てようとしているので、パンチがどうしても左にそれているのが分かりますね。
食ってんですからそう試合中ガンってやった時ああダメってああいったと思ったんですけど、こっち側で打ったら意外に耐えれるなっていう。本来よくはないですよこっち側でもリズムが刻めるだけで全然まあ確かに聞かせなくていいんですよね。そうでこっちで打ったら意外にいけるなと思って、でそこからまあこれやったんですけど、でもおかげさまでもうその試合の後はもう完全にこっちの手が使えなくなったんで、ひたすら左の練習してたら翌年初めて左のパンチで一本勝ちとかできて、なんか怪我の巧妙。そうなんですよ。こっちが半年使えなかったことでひたすらこっちやってたんで、もともとは左あんまり得意じゃなかったんですけど、左でそのピンポイントで狙えたりとか、思ったところに拳もいくしっていう威力も上がって、なんか怪我の巧妙があったんで、今回もなんかちょっとそれを目指してみたいな。もともとは左あんまり得意じゃなかったんですけど、左でそのピンポイントで狙えたりとか、思ったところに拳もいくしっていう威力も上がって、なんか怪我の巧妙があったんで、今回もなんかちょっとそれを目指してみたいな。思います皆さんそんな風に。いやすごい、いやでも本当舟状骨骨折は、でも良かったですね。なんか本当に骨が死ぬ場所もあるんですよ、折れ方によって。血管の入り方で、血管ないところで折れちゃうと舟骨壊死するんで、いやでもそもそも最初から見つけてもらったっていうのがすごい良かったですよ。まあレントゲン見ればね分かるのかもしれないけど、手の専門医、手のなんとか手の整形がなんか、そんな名前の整形外が愛知県にあるんですよね。でそこ行って見てもらって、あいいね折れ方が綺麗だからっつって。いや褒めてはないんですよそれ。それめっちゃ褒められたんですみたいな感じで今僕言われましたけど、それ褒められてはないです僕さ。今おかげさまで今くっついたんで。いやすごいっすわ。そんだけやってくっつくのはマジですごいと思います。運が良かったです。運がいいと思いますマジで。でもじゃあこうなっちゃったじゃないですか。何するんですか。そしたらその右で乗せてく。そうなんですよ。だから今こっちを使わない身体操作にはまってるというか、研究にはまってるんですけど。もう3ヶ月目ですよね。そうなんですよ。でまあちょっとずつここで切って蹴るとか。組手もやってるんですか。ちなみに組手は今全くやってないですよ。そうなんですよ。さばけないですもんね。そうなんですよ。でこの間も見本見せようと思って中学生のパンチとか受け返しでっつってパーンってさばいた瞬間にはっっていやそうそう、これめっちゃ痛いですよね。絶対ダメです。だってここがこういう動きするからそんなめっちゃ痛いんですよ。でこうはうってなってちょっと待ってってなっていう感じが指導中にはうってなっちゃうんで、だったらこっちだけですよね。右だけ。そうそう。で左でさばいて返そうと思ったらさばいた瞬間はうってなって、でちょっとまだ組手できんなと思ってちょっとしばらくできます。そうなんですよね。すいません。変に期待させちゃうよりは、ちょっと長いぐらい、言い方悪いですけど長いぐらいといて短かったらラッキーぐらいも。なんでまあこれを使わずに何ができるかみたいなこと今ハマってるんですけど、まあでも空手って僕マジで特殊だと思ってて、怪
怪我の巧妙。そうなんですよ。こっちが半年使えなかったことでひたすらこっちやってたんで、もともと左あんまり得意なイメージなかったんですけど、威力も上がってなんか怪我の巧妙があったんで、今回もなんかちょっとそれを目指してみたいなことで、今それでこっちだけこうやってここで回し蹴りを蹴って、こっちはまあ普通にこっちで。今日も最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。今回の動画は決して骨折していても試合に出ろという意図ではありません。僕はあくまで運がよく後遺症も残らなかっただけで、試合前に、病院の先生には出るなら手術や後遺症の可能性も覚悟してくださいと言われました。その上で出ていたため、一歩間違えれば一生右手に後遺症を抱えていたかもしれません。なので絶対に人には勧めていません。今回の動画を見て、自分も怪我してるけど無理に試合に出るんだっていうことを考えるのではなく、あくまで怪我をした時も急性期を抜ければ稽古を完全に中断する必要はなく、この怪我で普段はありえない強制的な制限をかけられたことで今動かせる場所を強くするとか、普段はしないであろう、技や動きを研究するチャンスと、そう捉え直すことで、怪我は強くなるチャンスにもなり得るということを知っていただきたくて、発信しています。もし今の僕と同じように怪我で悩んでいる方、また、怪我で、なんか動きができないっていう方も、もう本当怪我で何もできないっていうふうに捉えるのではなく、普段できることが怪我でできない今だからこそ強くなれるチャンスだと視点を切り替えてみてください。同じ状況でも見方一つで毎日の活力や稽古への向き合い方は変わります。ぜひ無理のない範囲で今できる稽古に励んでください。これからも僕のチャンネルでは毎週金曜18時に、強くなれる動画を更新していきますので、動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して空手家コゲストの YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす。あとそれと本当にこれ全く案件ではないんですけども、サスキトレーナーのスパッツなんですが、実際にちょっと僕も効果を体感していて、これ本当におすすめなので、もし迷われている方は動画概要欄からチェックしてみてください。次回はですね、壊れた左肩のおかげで生まれつつある新しい身体操作について解説します。ぜひ楽しみにしてください。ではまた来週お待ちしております。おっす。今回オンライン教室でお届けするのはカウンターが打てない人の特徴とカウンターを取る方法です。以前東京セミナーの動画で誰でもできる気持ちのカウンターという技術を解説しましたが、今回最も一般的なというか皆さんが想像するようなですね、カウンターが打てない人の特徴とどうすればカウンターを打てるのかの基本的な部分を解説したいと思います。